皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、中国の新疆ウイグル問題と、その動きを伝えているイギリスの公共放送 BBC と、そしてイギリス政府の動きについて注目しようと思います。イギリスはそれこそ最近では新型コロナウイルスの被害が非常に大きいなということであったり、その前であればブレグジット、EU からの離脱といったものが非常に世界的なニュースにはなっているものの、この2つの話題というのはどちらかというとイギリスにとっては大きなマイナス材料であり、国際政治や国際経済においてもその地位が揺るいでしまうといった心配がされています。しかし、そうした問題があるからこそ今は攻めの外交へと転換を図っているように見えます。そうした中で起こっているのが中国に対する強い批判的な行動であり、それらについては日本も見習うべきものがあります。今回は新疆ウイグル問題を通してイギリスについてのお話をしていきましょう。それでは関連ニュースをどうぞ。ウイグル女性収容所での組織的レイプを BBC に証言。アメリカ、イギリスは中国を非難。中国西部新疆ウイグル自治区の収容施設に入れられたウイグル族の女性らが組織的なレイプ被害を受けたと BBC に証言した。この報道を受け、アメリカ、イギリスなどの政府は深く憂慮しているなどと懸念を表明している。新疆ウイグル自治区の収容施設では、ウイグル族などの少数民族100万人以上が拘束されていると推測されている。BBC は3日、収容施設で警官や警備員らから組織的にレイプや性的虐待をされたとする女性収容者たちの生の証言を報じた。これに対し中国外務省は BBC の報道を間違った報道とし、告発内容は事実ではないと述べた。女性たちの証言、収容施設から解放された後、アメリカに渡ったトゥルスネイ・ジアウドゥンさんは、収容施設では毎晩女性たちが連れ出され、覆面をした中国人の男にレイプされていたと話した。彼女自身、拷問を受け、2人から3人の男たちに集団レイプされたことが3度あったという。カザフ族で新疆省出身のグルジラ・アウェルカーンさんは、収容施設に1年半入れられた。収容中、ウイグル族の女性たちの服を脱がせ、手錠をはめることを強いられた。女性たちは中国人の男らがいる部屋に置き去りにされたという。男たちは可愛くて若い収容者を選ぶために金を払っていた。男たちは私に彼女たちの服を脱がせて手を動かせないようにした後、部屋を出るよう命じた。収容施設の一つで警備員として働いた人物は、匿名を条件に拷問や食事を与えないなどの虐待があったと語った。中国政府の新疆政策に詳しいアドリアン・ゼンス氏は BBC が取材で得た証言について、残虐行為が始まって以降に私が見た中で最も恐ろしい証拠だと話した。私たちが想像していたよりも明らかに深刻なレベルで性的虐待と拷問が行われていたことを示す信頼できる詳細な証拠だ。米英が非難。BBC 報道を受け、アメリカでは国務省の報道官が3日、ウイグル族などのイスラム教徒を収容する新疆の施設において、女性に対して組織的なレイプや性的虐待があったという直接的証言を含む報道を深く憂慮していると述べた。こうした残虐行為は良心を揺さぶるものであり、重大な責任が問われなくてはならない。イギリスでは4日、ヌスガーニ下院議員が議会の緊急質問で、これらの恐ろしい話によって中国当局が新疆で行った集団虐殺にも相当し得る残虐行為に関する多数の証拠がさらに増えたと訴えた。アダムス外務閣外相は政府が中国の責任を問う国際的な取り組みをリードしていると説明。BBC の報道を目にした誰もが明らかに邪悪な行為に動揺し、心を痛めたはずとし、欧米各国と協調して中国に圧力をかけ続けていくと述べた。オーストラリアも調査求める。オーストラリアのマリス・ペイン外相も BBC の報道に言及。国連の監視団が直ちに新疆ウイグル自治区に入ることが許可されるべきだと述べた。私たちは透明性が最も重要だと考えており、中国に対して引き続きミシェル・バチェレ国連人権高等弁務官ら国際監視団による新疆への有効で無制限のアクセスを直ちに認めるよう強く求める。今年1月には退陣間際のトランプ政権が中国はウイグル族に対して集団虐殺を行ったと認定。現在のバイデン政権も同じ立場をとっている。中国は一貫して新疆における人権侵害を否定。収容施設は拘束施設ではなく職業教育と訓練のセンターだとしている。
イギリス BBC の報道というものが今回大きな波紋を呼んでいるわけですが、日本においても報道は一部されていることが話題になっています。西日本新聞の紙面において、ウイグル10万人不妊手術というタイトルで非常に大きなスペースを取って記事を書かれています。西日本新聞は傾向としては左寄りだと言われており、こうした問題についてあまり取り上げることがないと言われているだけにネット上で話題になっていました。中国はこの新疆ウイグル問題についてはどのような批判があろうとも、あくまでもこれは国内問題であり、批判されているような内容というものはそもそも存在しないと否定をし続けています。しかし今回のようにそもそも証言する人というのが複数いることや、中国自身が発表している統計情報などからも不妊手術がやたらと多いことや中絶手術なども多い、さらには人口統計上においてもウイグル人が明らかに他の地域とは全く異なって異常な人口減少などに見舞われていることなども、これを正当化することはできないでしょう。そういった意味において中国のやっていることというのは、それこそ第二次世界大戦におけるホロコーストのような歴史に刻まれるべき大罪だと言えます。なお、今回ニュース記事を引用するにあたって、いわば非常に心を揺さぶるワードというものが様々出てきました。これらを理由にして今回の動画も広告停止されるかもしれないなというのを結構感じるわけですが、もっと大事なのはそのような言葉がどんどんと出てくるような放送というものがイギリスの公共放送 BBC では行われていたという事実です。そしてそのことがイギリスの議会などにおいてもやはり取り上げられ、中国に対する圧力を加えていかなければならないという機運というものが高まっているのがイギリスの状況です。そしてそのようなこととはまた別の次元として、イギリスはブレイグジットや新型コロナウイルスの問題によって国内にとどまるのではなく、より世界中との関係を強化していくことが求められる時代となっています。その中においてアジアに対する関与を深めようとしているわけですから、日本としてはこのような国際情勢の変化をつかまえてイギリスをもっとアジアへと引きずり込んでいくという戦略が非常に重要となります。イギリスは今回の問題の前においてもすでに新疆ウイグル自治区での強制労働に関連した製品などが出回らないように、また関与しないように企業などに規制をかけることなども行っています。このようにイギリスの中国への批判というのは一貫して継続して行われていることが一つの特徴です。さらに日本にとって非常に重要なのは、イギリスは TPP の加盟についても本格的に動き出しており、日本としては政治、経済、外交それぞれの分野においての関係強化を図ることが今後も考えられます。そして軍事面について言っても、イギリスは空母艦隊をアジア地域へ派遣するということがもう計画や構想ではなく実施段階へと移行しつつあり、日本やアメリカの艦隊とイギリスの艦隊が合流するという可能性ももう十分現実的な話となりつつあります。その延長線上にあるのはクアッド構想のメンバーに加わるということであり、まさに対中国包囲網というものがより現実的になろうとしているわけです。また BBC でのこのような放送に触発される形で EU 内においても中国の人権問題にはより強力な制裁を加えるべきだといった声も少しずつ高まりつつあります。このように中国に対する目というものはだんだんと厳しさを増しているわけですが、残念ながら日本を振り返ってみると、このウイグル問題に対する報道というものは非常に稀なように私には感じます。例えば今回の記事の元となっている BBC というのはイギリスの公共放送です。一方日本の公共放送である NHK でウイグル問題について取り扱った番組がどれだけあるかといったところを調べてみても、検索で引っかかるのは年に1本か2本程度であって、その内容というものも BBC の放送に比べると日本の NHK の放送とはどうしてもレベルの差を感じてしまいます。 NHK は毎年のようにものすごいお金を集めています。そして視聴率に関係なく放送番組を作ることができます。しかしそのような巨額のお金もあって視聴率も気にしないでいいはずなのに、なぜか韓国からドラマを買ってきて日本で集めたお金というものをそんなものに使い、また放送時間枠も消費してしまっています。そのようなことに時間やお金を注ぎ込むのであれば、それこそ BBC のように国際的にも大きな問題であるウイグル問題など中国の内部で一体何が起こっているのか、そういったことに対して継続的に、そして世界に報道すべき内容というものを探っていくことこそが日本人
の求めるものではないでしょうか。海外経由でウイグル問題が報じられるたびに、日本の報道機関は一体何をしているんだろうかと毎回のように思わされてしまいます。特にお金とそして視聴率を気にしないでいいはずの NHK がそうした放送番組をしっかりと作っていないことには不満がたまるばかりです。私自身は NHK については解体すべきだという考えを持っていますから、このように NHK の動きを見ていると、そのような考えというものをより強固にしてしまうものです。皆さんは今回の話題についてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を。そして動画を見終わった後は評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。